フリーデリケとの恋愛、そのことの他にゲイとの生涯にとって決定的な意味を持つ体験があった。それはシュトラスブルクの近郊のジェーゼンハイムという村の牧師の娘フリーデリケ・ブリオンとの愛である。これは社会的慣習や社交などに制約されない素朴な環境の中での自然の感情に満ちた愛である。それゆえこれはゲイテにとって今までにない自然で力強い詩的発声の起源になった。こうしてジェーゼンハイムの歌といわれる数々の詩が生まれたが、若々しい孤高の鼓動と息遣いがそのままリズムとなって声動し、豊かな響きとともに明確な継承に満ちている。その表現はゲーテ一人にとってばかりでなく、ドイツ文学にとっても空前のことであり、またそれ以後の思考の洗礼となった。ドイツ文学はヨーロッパの他の諸国の文学に比べて青年の声がより多くの比重を占め、青春の文学という特性が強いのはこういう実例が先頭に立っていて、後に続く者たちを鼓舞しているからである。それらの歌から有名な5月の歌の一節を挙げておこう。なんと晴れやかな自然の光、日は輝き、野は笑う。おう愛よ愛よ、黄金なすその美しさ、峰にかかるあの朝空の雲に似て、御身は晴れやかに祝福する。命は苦悩花にけぶる満ち満ちた世界を、